中国共産党第20期全国代表大会が閉幕した翌日の24日、河南省中馬天市や安徽省阜陽市の多くのネットユーザーが、中国空軍の戦闘機3機が上空で空戦し、1機が撃墜されたことを明らかにする動画を撮影しました。ネットユーザーが投稿した動画では、10月24日、河南省中馬天上空を中国空軍戦闘機3機が追いかけ、時には地面に極めて接近して飛行し、極めて異常な様子が映っています。地元のネットユーザーによると、当日は大砲を撃つような大きな音が何度もしたといいます。また、別のネットユーザーは、山東省威峰市で爆発音が聞こえたと述べました。監視カメラの映像によると、空から飛行機が飛ぶ音が絶えず聞こえ、激しい爆発音で家屋が揺さぶられる様子が映っています。日中だけでなく、夜にも激しい爆発音が聞こえたといいます。安徽省阜陽市に飛来した戦機1機が撃墜されたといいます。ミサイルが発射されたとの噂もありました。安徽省阜陽市は河南省中馬天から約200キロしか離れていません。